こんにちは、トリカラチャンネルです。これは去年の夏の映像ですね。昨年はオオカマキリを飼育してましたね。寒い頃に見つけたオオカマキリの卵。5月になって孵化が始まって、孵化の瞬間に立ち会えたのは幸運でした。これはまた見たいです。皆様ご存知の通り、オオカマキリの卵からは大量のチビカマキリちゃんが出てきます。全部は飼いきれないから、多くの子たちを卵の採取場所にリリースしに行ったよね。孵化のタイミングが遅い子も多くいました。孵化は一斉にではなかったんですよね。ちょっと予想外でした。飼育するということは餌を与えるということで、まずは自家製ミルワーム。そうね、ただミルワームは餌としてあまり人気がなかったので、ショウジョウバエを入手。飛べないハエ、ニトリドショウジョウバエです。チビカマキリちゃんにはとても適した餌。ただ餌として適する期間は短かったです。大きくなってきたので餌も大きく、ヨーロッパイエコオロギを与えるようになりました。そうね、ヨーロッパイエコオロギの飼育も並行して行って、餌としてあるサイズのイエコを与えていきました。この住処では足場がよろしくないということで、足場重視の環境を構築。このプラケースも鉢底ネットも100円ショップで揃いましたね。そうね、そうね、カマキリちゃんたちの餌はすべて自家繁殖した昆虫を与えています。野外で捕まえてきたバッタとかを与えるのが一般的かもしれませんが、農薬のかかった葉を食べたバッタである可能性があるので、自家繁殖餌のみで飼育してます。これは脱皮した殻ですね。脱皮するたびに極端に大きくなってきます。孵化してから成虫になるまでの脱皮回数は環境や栄養状態などによって変化するようです。だいたい7回くらい、それより多いか少ないか、そんなところのようです。そうね、孵化してから1ヶ月ほど経過しまして、かなり大きくなってきました。
とても立派ですね。先月まではこんなだったのに。手狭になったのでお引っ越しです。成虫になる一歩手前の状態。イエコの成虫も食べれそうな大きさ。背中に小さく羽が確認できます。次の脱皮で成虫になるようです。ミルワームのさなぎ与えます。超うめえ。ミルワームのさなぎ、やはり好物でしたか。いろいろなペットに人気です。超うめえ。孵化からおよそ2ヶ月、ついにオオカマキリ成虫です。羽と胴体の間に脱皮の殻が挟まっていますが、後で綺麗に取れました。もう1匹の方も成虫になる手前。しまった。拾ってあげましょう。超うめえ。しっかり食べて栄養つけて脱皮に備えましょう。そして数日後、無事に成虫になりました。嬉しいです。成虫になったお祝いとしてゴキブリをプレゼント。喜んでます。超うめえ。